よしよし、はなちゃんどうしたの？よしよし、いい子いい子。お母さん、はなちゃんお熱じゃないの？そうね。測ってみましょうね。
お熱はないわね。おしっこが出ちゃったのかな。そうかもしれないわね。おむつを変えてみましょうか。うん、お母さん、僕代わりのおむつ持ってくる。優しいのね、しまじろう。おむつを変えましたよ。花ちゃん笑ったよ。お兄ちゃんありがとう。よかったね、花ちゃん。おむつ変えてすっきりしたんだね。よし、じゃあ花ちゃんもそうしてみようか。まずはお風呂を入れてあげます。お洋服を脱いでおむつも脱ぎます。じゃあ気持ちいいなーですかね。よし、じゃあ最後はお風呂に入ります。お湯に入ろうか。入る？じゃあ入れてあげて。お、上手。あったかいね。嬉しそうだね、花ちゃん。花ちゃんが風邪をひかないようにおむつとよく着せてあげようか。うん、じゃあおむつ履くね。よいしょ、もう上手にできたね。花ちゃんはよく着れて嬉しそうだよ。ありがとう。花ちゃん、なんだか眠くなっちゃうみたい。寝かせてあげようか。じゃあ、トントンしてあげようか。じゃあお世話セット体験見本で遊んでみてね。水族館に行ってみよう。水族館にやってきたマナお姉さんとしまじろう。ここにはたくさんの海の生き物がいるよ。何がいるかな。これは何だろう。スイスイ泳いでいるね。カメだ。そう、これはカメ。スイスイ。何か隠れているよ。これは隠れクマノミ。これはジンベエザメ。ご飯を食べているんだよ。ジャバーン。水族館楽しいね。アオリンとアカリンがお出かけしているよ。アオリンは星の模様、アカリンはハートの模様の帽子だね。公園に着いたよ。友達が隠れているから一緒に見つけよう。長四角の窓にいるのは誰かな。うさぎさんだね。ハートの窓にいるのは誰かな。クマさんだね。アオリン、アカリン、友達がいっぱいいたね。ご飯の後はトイレに行こう。
次郎、ご飯の後はトイレに行きましょう。トイレに毎日行けるようになるとパンツが履けるのよ。しまじろうのお兄さんパンツだよ。お兄さんパンツ目指して頑張ろう。頑張ろう。うん、僕頑張る。ごちそうさまでした。美味しかった、ね、やってあげようか。美味しかったね。ご飯の後はトイレに行こう。どれがいいかな。しまじろうとミミリンが待ってるよ。寝る？